ビームミュージックエンターテインメント、音楽は魔法。おや、お客さんだ。珍しいこともあるもんだね。いつぶりかな。お客さんなんてもう忘れかけていたよ。どうやってここまでたどり着いたんだか。少し意地悪だったかな。悪気はないんだ。ただ少し、ほんの少し、寂しかっただけさ。あまりにも長い間一人だったものだからさ。そう、ここは魔法を取り揃える店だよ。誰に聞いてここを目指してきたのか知らないけれど、何を探しに来たんだい？ここには何もないが、何だってある。君の話を少しばかり聞かせてもらえれば、何だって生み出せる。材料はいくらでもあるよ。それを君の望む形に並べ替えればいいんだ。ことの葉、音符、形は五線譜。尻尾が生えたり、ほくろがついたり。君のための魔法だ。君だけの魔法だ。それを僕は歌おう。不思議な顔をしているね。どこかで見たような顔だ。ああ、この瓶詰めたちが気になるのかい？これは昔にここに来た誰かの歌さ。あんまりに人が来ないからね、いつかの誰かを思い出しながら歌うこともあるのさ。願いが叶うように、夢が描けるように。自分自身が忘れてしまうことがあったとしても、誰かはきっと覚えている。それが歌ってもんさ。ほら、今笑った顔が和音になった。綺麗な音。それでいいのさ。ほら、今驚いた顔がメロディーになった。歌ってごらん。それでいいのさ。もっと君の話を聞かせておくれ。君の歌を描かせておくれ。例えば、昔の友達を、例えば好きな詩を聞かせておくれよ。思い出せなくてもいい。言葉にできなくてもいい。思い出そうとした時の、ほんの少しの切なさがリズムになるんだ。儚さが色彩を加えるんだ。不思議な顔をしているね。それともずっとそんな顔だったかな？僕の歌はないのかだって？ふむ。ここにあるすべてが僕の歌で、僕の魔法さ。この瓶詰めたちがみんな僕の友達の思い出で記憶さ。不思議な顔がどんどん不思議になるね。なぜそんな泣きそうな顔をするんだい？ああ、君はそうか。優しいんだね。僕が寂しいと心配してくれているんだね。大丈夫。僕は永遠だから。さっきも言っただろう。忘れずにいる人が一人でもいれば、それは永遠になるって。僕がいれば君も永遠になれる。そういうものさ。だからそう、泣かないでおくれ。悲しい歌よりも、美しい歌を残してほしいんだ。君はまだまだこれから、いろいろなものを見るだろう。美しい景色を、たくさん見るだろう。その時に、僕が作った君の歌を口ずさんでくれればいいんだ。君が忘れずにいてくれれば、僕も永遠でいられる。
そういうものだから。さあ、一緒に歌っておくれ。誰のためでもない。僕は君のために歌を作るよ。だから、君に歌ってほしい。君を歌おう。君と歌おう。虹色の魔法を、キラキラ輝く歌を歌おう。思い出は綺麗に輝くものだからね。いつだったか、同じように僕を心配してくれた人がいたよ。その人も君と同じ優しい目に涙をためて僕の手を取って言ったんだ。星の名前を知らなくても、星を見ることができなくても、それでもその光を知らずに浴びているって。僕はだから、そう、一人じゃないんだ。おしゃべりができなくても、きっとずっと一人じゃなかった。夜空にスバルが輝くだろう？朝焼けがそれを隠すだろう？スバルがもう一度顔を出すだろう？それが何日も何日も続いて、僕は毎日誰かの歌を歌うんだ。今日からは君の歌を歌うよ。君の幸せを歌うよ。君の夢を歌うよ。ああ、そうだ。そうやって笑っていておくれ。いつかの誰かとそっくりの笑顔だ。僕にはできないけれど、君たちは生まれ変わるかもしれないからね。歌を歌い終わっても、また頭から歌い始めればいいのさ。何せ、音楽は、幸せのための魔法なんだからね。